知恵の千字文なんですが、今日はこのページ32というところから A というところ順までの総称を書いてきます。もう最初に楷書の字は書いてあります。で、今回草書の独特の筆使い、こういう他のようなところを、楷書だったらこう2本書くところを草書だったら回す、からこういったところも回す、月だったらこの形、で草稿だったらこうするんですけれども、これはもう皮変の草書に近い形で書かれていますし、ここ乃木と女、乃木と女、これだけで頼まれた命になりますし、こういったところ、たこうやって回すっていうところで、四角く囲む最後の横画を省略する、左と右でこう結んでしまう、書き順として横縦ではなく縦行ってからという書き方、またここでこの他のこの形が出てきます。で、仮という字のね、草書、ちょっとこれややこしいのでゆっくり書きます。あと死人はこれだけで済みますし、ここの二の字、やはり縦行って横横、ここでも日の字が出てくるんですけど、この形で呼ぶという字がこういう形になっています。で、ここややこしいのでね、くるくる回るので、ついつい足んなかったり多すぎたりっていうことを気をつける。で、足辺はもう三点のように、楷の字は今私たちが普通で楷書で書いている楷の字、まあ実は草書体なんですよね。また月が出てくるのでこの形で、こういった口、何の字、かの字は単独でもこれだけ、行、人弁も人弁も言弁ももう縦一歩、やはり死にはこの形で、こういった損の字、こうくるくる回すところ、糸辺は子供の子のように、三髄はこれ、猿という字はこの形で、漢の字も、まあ、糸辺には子供の子のような、こういう省略の仕方で、こういったものも3本行って立てということなので書いてきますね。跳ね上げ、太く入って抜く、これが月の草書です。ここの分が月です。乃木に女、こうくるくる回すのがよく出てくるので、それを横は下引かずにこれだけ、
の字。山るに侵入ってとの字ですね。二回回すという感じです。さあ次に行ってみましょう。これは省略のしょうがないですよね。でっかい文字てめえ文字ここの部分で皿です。ここの回し方いろいろあると思います。単独の方だったら一旦切ってくるって回すもありますし、こうつなげたままありますし、こう潰すのもありですし、これ太いんですよね。順子の字の字で次は約これで一等辺で方の字三髄書いてのでここもこう折り返すという書き方あるんですけど、ここを丸くしてここを折り返す、まあ、いろんなパターンあります。今回は以上です。